そういうのが大事だなって改めて感じた。ここで何とかしてほしいっていう時にそのチームのというかベンチの思い通りに動ける選手になりたいなと思いますね。結婚は何歳にしたいですか？ちなみに年上年下どちらがいいですか？どちらでもならば許容範囲はいくつ？そうですね、僕は年下の方よりは年上、はい、でも年下でもしっかりしてる女性だったら別にそんなに料理とかをしてくれる人がいいと思っているので、はい、年齢はあんまり関係ないですけど、しっかりしてる許容範囲って言われると、はい、そんなに上でも下でも離れすぎちゃうってちょっと難しいと思うので、はい、5歳以内僕別に年齢は気にしないです。ああそう。まあ、だから秋山が言ったように、はい、まあその泣いたら夜遅くなることもありますし、うん、だからね、あの食事の面でしっかりやってもらってた方がいいなと思いますし、はい、それだけですね。年はあんまり気にしないです。初詣行って感想をお願いします。勝負の神様ってことで消えれて、お願いしてきました。なんてお願いしました？まあ本当にライオンズが日本一になれるように、その力になれるようにお願いしますと言ってきました。じゃあ最後に今日ツアーに参加していただいた、皆様にメッセージをお願いします。年明けの寒い日に、こうやって皆さんで集まっていただいて、いろんなところ一緒に回らせてもらってすごく楽しかったです。また今年精一杯頑張りますので、また応援よろしくお願いします。それでは住谷さん、今日の感想お願いします。楽しかったです。僕は2年連続ですけどたくさんの人に来ていただいて、本当に嬉しく思います。それでは、最後に今日来てくださったファンの方に一言お願いします。正月早々忙しい時に、僕たちのために来ていただいてありがとうございました。今年日本一になれるようにいっぱい応援してください。ありがとうございました。